いや、現在午前9時15分。まだまだ寒い新宿なんですが、皆さんこんにちは、スタイリストの大山俊です。今日僕がお邪魔したいなと思っているのはこちらですね。久々の登場になります、417エディフィス新宿店さんですね。今日こちらにお邪魔しまして、お隣にある春服をですね、皆さんに徹底的に解説をしていきたいなと思っています。まあ、前回の動画でですね、初めて417エディフィスさんを知った方多かったかなと思うんですね。まあ、非常に僕ら大人世代には似合いやすいテイストのお洋服が多くて、カジュアルから綺麗めなビジカジまでしっかりと揃う名店なので、結構皆さんからの評判も良かったので、今回は春バージョンということで、第2弾ですね。皆さんにですね、店舗の商品解説できればなと思ってますので、早速中を見てみたいなと思います。それでは早速行ってみましょう。はい、ということで早速店内の方に移りましたが、まあ春物がいろいろと揃っていて楽しい季節になってきましたね。まだですね、朝は寒いんですが、日中は暖かい日が増えてきているので、春物気になっている方にですね、ちょっといろんなものをご紹介したいなと思っています。早速ですね、まあ店内入ってすぐにですね、このあたりは僕ら世代としてはすごく興味津々なアイテムですね。僕も今デニム系のアウター着ていますけども、デニムジャケットですね。これはですね、結構僕の中でも気に入っていて、いろんなところでご紹介してるんですが、ちょうど今ですね、リーバイスの501が150周年ということで、まあ、記念にですね、こういった別注版のデニムを作られているということで、これもね、すごく色の落ち方だとか、風合い非常に良くて、まあ、僕も気になっている一本なんですが、まあ、こちらもすごくいいと思うんですが、それに加えてですね、僕はこちらのデニムジャケットですね、いわゆるもうジージャンといった方が僕ら世代にはですね、伝わりやすいかなと思うんですが、リーバイスの中でも、いわゆるファーストタイプと言われるもですね、片方のですね、胸ポケット、ちょっとポケットの位置は下に下げてあるんですが、ちょっとね、こういった、従来のものとはデザインを少しだけ変更しながらですね、サイズ感も現代的に少し身幅ゆとりを出して、そして着丈もですね、やや長めになっているので、タイトな G ジャンというよりは、ちょっとこうアウター感覚で、カバーオールのと G ジャンの中間ぐらいで着れるような、そんな一着になっているので、これちょっと着た様子を皆さんにお見せしたいので、早速着てみたいと思います。はい、実際に着てみましたが、いかがでしょうか。ちなみに僕は身長164センチ53キロと小柄な体型なんですが、こちらは S サイズをですね、今試着をしている状態です。割とですね、サイズはゆとりがありますね。結構デニムジャケットでベーシックなものだと、もっとコンパクトだし、丈が短いことが多かったりするんですが、これはですね、今っぽいサイズ感で着れるので、非常にバランスがいいなと思います。で、色の格好はやっぱりですね、リーバイスということもあって、非常にリアルでですね、ヴィンテージライクな雰囲気が伝わってくるかなと思います。そして、この、腰部分にですね、ベルトついてるんですが、これあえてですね、こう切った感じのデザインになってまして、よりこうヴィンテージらしさというところを出してるというところも、なかなかツーなポイントだなと思いますね。これは春時期のこう羽織物としては、すごく重宝すると思いますし、いろんな着方ができるかなと思います。例えば、この上にさっくりとこう、なんだろうな、ステンカラーコートとか、そういったものを合わせても結構バランス良かったですので、様々な使い方できそうですね。これはやっぱり試着したの実は2回目なんですけど、すごくバランスいいなと思うので、ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思います。そして、こちらのちょっと濃色のデニムもあれば、こちらの方ですね。これは、417エディフィスさんと別注で作ってるやつなんですが、まあ、いわゆる517ですね。ブーツカットになっているモデルになってまして、まあ、裾に向かってテーパードをかけているようなボトムスって昨今は多いんですが、ちょっとこう、むしろ逆に広がるような形になってるんですね。まあ、517は僕もですね、高校生時代にですね、めちゃくちゃハマりまして、3本ぐらい履き倒したような記憶があるんですが、まあ、久々に見てもですね、今の空気感とすごく合っていて、バランスいい仕上がりになってるかなと思います。で、実際にちょっとマネキンに着せてあるものがですね、こちらにあるので移動したいなと思うんですが、こちらですね。これが履いてる状態なんですが、まあ、見ていただくとですね、裾に向かって少しだけね、こう広がるような形のシルエットになっています。まあ、こうすることで足長効果もありますし、まあ、従来の最近のパンツって、こうテーパードが効いてるものも多かったですので、そういったボトムスにちょっと飽きてる方とか、新しい雰囲気出したい方には、こういったシルエット、
すごく使いやすいなと思いますね。そしてちょっとわかりづらいんですが、このセンターにですね、ラインが入ってるんですね。まあ、クリースというやつで、ちょっとこうね、綺麗な要素もところどころ入れながらですね、結構ディティールにこだわった一本に仕上がったので、まあ、ぜひ皆さんもですね、おしゃれ好きな方はチェックしていただきたいなと思います。ではもうちょっと向こう側に行ってみましょうかね。はい。じゃあ続いてですね、こちらの面を見てみたいなと思うんですが、まあ、僕が大好物なものが並んでいますね。まあ、バブはですね、これはファッション好きな方であれば、もう皆さんご存知かなと思うんですが、まあ、春だとか秋にですね、このようなライトなアウターって羽織物で持っておくと便利かなと思うんですね。まあ、最近はまあカバーオールだとかそのあたりもね、結構トレンドアイテムとして挙げられてるんですが、その文脈でも着ることができるんですけど、こちらは417エディビスさんの別注版ということで、なかなかバランス良さそうですよね。まあ、このモデル自体はもともとあるんですけども、別注のポイントとして、まあ、あえて着丈をちょっと長めにしたいだとか、あとはですね、素材使いですね。ちょっとスポーティーに使いやすいような、撥水性があったりだとか、汚れがつきづらかったりだとか、そういった部分でね、機能性を持たせてあるので、サクッとこうね、外で着るには最高な仕上がりになってるかなと思います。色はもう鉄板のブラックか、もしくはやっぱり気になるのはですね、こちらにあるベージュですね。春らしいベージュですごく雰囲気いいですね。襟元の色合いもバランスよくですね、この本体と馴染ませてあって、これが気になるので、ちょっと着てみたいと思います。はい、実際に着てみましたが、いかがでしょうか？個人的にはですね、かなりこれはいいなと思ってまして、このようなバブアっていろんな別注があるので、僕もいろんなお店で着てますが、これは使い勝手もいいし、いろいろと凝った作りになってるなと思います。で、この本体の部分ベージュで、この色合いもすごく春らしくていいカラーですよね。明るさのあるベージュで、結構使いやすいような、はっきりとした明るさが出せるので、個人的には大好きな色合いですね。そして、先ほどもお伝えしましたが、この本体部分と襟ですね、色をですね、揃えるような形で作ってるんですね。結構、通常であれば本体とこのスウェード部分の襟型って色がちょっと違かったりするものが多いんですけども、ここを合わせることでよりこう馴染みが良くなっているのと、あとはこのうねって言いますか、このコーデュロイの幅ですね。これも割とですね、細めにしてあるので、クリーンに切れ目な感じにしてあるので、このあたりもバランスがいいですね。で、ポケットがこちら前に大きめの蓋付きのポケットが付いていて、ここにも収納できますし、個人的にはこう突っ込むことはあんまりなくて、それよりはこうサイドからこう突っ込むのが好きなので、このあたりもね、実際に実用性もあるし、気軽に使いやすいポイントになっているので、これは使いやすいですね。で、丈はちょっと長めで、お尻の中間よりちょっと長いぐらいですかね。で、裾の長さは実はちょっとこのコードがついてるので、ここを絞ることで、ある程度上に上げたりすることもできるので、調整が可能ということで、これはなかなか仕上がりがいいかなと思います。僕も動画の中でよくお伝えしているブラック系のパンツと合わせていただいてもいいし、ホワイト系のパンツとか、まあ、先ほどのご紹介した501とかで合わせてもすごくバランスがいいかなと思うので、1枚だとすごく便利かなと思うので、ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思っています。じゃあ続いてですね、こちらのゾーンに行ってみましょうかね。まあ、このマネキンに着せてあるコートですね。春らしい綺麗めのコートっていうのも、やっぱり大人世代には1枚あると便利なんですね。まあ、これも結構カラーバリエーション豊富で用意してまして、こちらのちょっと明るめの表記は白というものとか、あとはね、もう僕の動画の中でもやっぱりベージュがよく出てくるカラーかなと思いますし、あとは定番的なネイビーとか、あとはオリーブですかね。あ、カーキという表記になってます。カーキとネイビーがあって、このあたりも使いやすいんですが、表面がね、ちょっとこう、ナイロンでシャカシャカ系でですね、シワも最初から入っているので、こなれ感があっていいんですが、個人的にはこの白ですね。意外と、やってないんじゃないのかなと思うんですね。ベージュとかあるんですけど、明るめの上半身作る上で、白っていうのもなかなか鮮度が高いかなと思うので、ちょっと実際に着てみたいと思います。はい、実際に着てみましたが、いかがでしょうか。僕もですね、ステンカラーコートいろんなものを着てきましたが、結構こういった明るめのホワイトっぽいものは初めてなんですが、着た時の違和感がなくて、スッと着れたんですね。
これ華やかさがあってなかなかいいなと思います。まあ、本当に真っ白というわけではなくて少し黄みがかっている部分があるので、そのあたりでなんかこうキザに見えないし、ちょっとシワ感があるので、このあたりも含めてカジュアルに取り入れやすいような、そんな設定になってるんですね。やっぱりネイビーとかブラックのコート着てる方が圧倒的に多い中で、こういったホワイト系のコート着てたら結構人との違い出せるかなと思います。まあ、なんか汚れとかどうなのかなと思ったんですけど、裏つけてないのでこれ洗濯することできるんですよね。そのあたりの気軽さも含めてガンガン使えるかなと思うので、カジュアルで着る際には非常に使い勝手がいいかなと思います。まあ、先ほどから履いているブラックのパンツとの相性もいいし、あとは内側ね、こういった感じでベージュのニットなんかを入れてもらってもいいですし、でね、ボーダー系のカットソーでちょっとねアクセントを加えるのもいいかなと思うので、これは使い勝手いいんじゃないですかね。なかなかアウターがいろんなものあって迷いますね。デニムジャケットあって、バブはあって、そしてこういった着丈の長いねステンカラーコートもあって、結構ですね迷うところではあるんですが、ぜひ皆さんもチェックしていただきたいなと思います。そして横にずれていきましょうかね。このあたりもなかなか面白いですね。なんかツイード生地なんですが、春夏に使えるようなライトな風合いで、シャツとアウターの中間ぐらいの立ち位置のアイテムになってまして、この胸の部分にはですね、ポケット、フラップ付きのものがついていて、アウター感覚で着れるものですね。これなんかもね、結構個人的には好きですね。まさにこちらのマネキンに着せてあるような感じで、内側パーカーでちょっとフードを出しながら着るのもいいかなと思うんですが、まあこういったネイビーもいいですね。そういう場合は、ボトムス明るくして、ホワイト系でみたいなコントラストをつけるのが個人的にはすごく好きなのでいいなと思うんですが、僕みたいなブラックだったらやっぱりこう上をちょっと明るくした方がよりハマりがいいかなと思うので、このね色で言うと気なりですかね。すごくこれもいい色ですよね。ツイードのちょっとね春夏版ということで、ざっくりとしたこの気なりの色合いもいいかなと思うので、こちらも着てみたいと思います。はい、実際に着てみました。これもですね、僕の中ではあまり着たことがないようなジャンルになるんですね。いわゆるこうサマーツイードというような素材使いになってるんですが、表面のこういったちょっとね凹凸感みたいなところも含めて、ちょっとねやっぱり人との違いも出しやすいですし、カバーオールとかもねいろいろと皆さんにご紹介していますが、素材の雰囲気も含めてちょっと違いを出すにはちょうどいいなと思いますね。で、胸ポケットもついてるので、このあたりもデザインのアクセントになっていますし、そしてまあこちらもちょうどいい場所にですねポケットがついてるんですね。ここにポケットがあるかないかって結構重要だと思っていて、まあ、通常のシャツだとなかなかポケットはついてないんですが、アウター感覚で着れるようなこういったものに関してはちゃんとポケットついてるので、ちゃんと荷物も収納できますし、僕はオフは結構手ぶら派なので、そういった時にもねしっかりと収納できるというところも嬉しいポイントだなと思いますね。内側にねやっぱり意外とボーダーでも合わせやすいですよね。生地に凹凸感があるので、こういったね柄物難しいかなと思いきや、意外とハマりがいいので、無地 T シャツでもいいですが、こういった柄物なんかと合わせるのもバランスいいかなと思うので、ぜひチェックしていただきたいなと思います。はい、じゃあ続いてもうちょっと奥に入っていきましょうかね。こちらのゾーンはですね、はい、もう前回もご紹介しましたが、日本製のシャツですよね。このあたりは質感もすごくいいし、なおかつ作りも精巧なので、まあ、やっぱりね大人の一枚として持っておくとすごくいいシリーズになるかなと思うんですね。ちょっと奥見てみましょうかね。このあたりはちょっと素材感が変わっていますよね。まあ、オープンカラーシャツですね。襟型はオープンカラーになっていて、ちょっとゆとりのあるようなシルエットなんですが、コットンなんですけども、少し手触りとしてはザラッとしたような男っぽさだとか風合いが出ていて、そして色ですよね。まあ、ネイビーブルーなんですが、ちょっとこのムラ感があるような色合いですとか、ちょっとね、和っぽいテイストのところが、まあ、バランスいいなと思いますね。作りもいいし、素材感もなかなかバランスがいいので、これもいいですし、あとはですね、今回はこのシリーズで、まあ、ちょっと素材変えた、こちらですね。この手触りが圧倒的にいいですね。
ストライプ柄になっていますが、こういった品質のいいですね、シャツですね。まあ、素材はシーアイランドコットン使っているので、もう手触りもすごくいいし、いわゆるね、コットンの中でも非常にですね、ネームバリューもあって、手触りも良いものを使っているので、このあたりも素晴らしいですし、あとは工場ですね、ドレスのシャツを縫うような工場で作ってあるので、非常に丁寧な縫い方になってるんですが、だけども、シルエットですとか作りはカジュアルなので、そのこう、両者の良いところを取ったような、そんなシャツになっているので、これもなかなかバランスがいいですね。ストライプだったらこの柄もいいし、あとはね、やっぱりブルー無地のこういった通常のレギュラーカラーシャツも結構バランスがいいかなと思うので、ちょっとこの中で気に入ったものを着てみたいと思います。はい、実際に着てみましたがいかがでしょうか。これもね、サイズが S を今着てるんですが、最初からちょっと緩めのサイズ感になってるんですね。先ほどもお伝えしましたが、ドレス工場で縫ってあるような綺麗めなシャツなんですけども、サイズ感結構大胆に振ってあるので、このあたりはちゃんとこう今っぽいテイストが取り入れられてるかなと思います。前と後ろで長さを変えているので、このあたりも後ろから見たラインがすごく綺麗なんですね。あと横からもこの前と後ろの長さの違いというところが楽しめるので、すごくバランスがいいです。で、生地自体もですね、このブルーを基調としていて、ちょっと等間隔というよりは、ややランダムなね、こういったストライプの並びというのも、個人的にはちょっとしたアクセントになるかなと思うので、すごく好きですね。まあ、先ほどまではアウターをご紹介してきましたが、春のですね、こういったちょっとしたアウター、T シャツの上にさらりと着るだけでもいいと思いますし、この上にコート着たりしてもいいかなと思うので、様々な使い方できるような上品なシャツになっているので、こちらもぜひ皆さんチェックしていただきたいなと思っています。はい。で、こちらのシリーズでですね、今度はボトムスも作ってるんですよね。このあたりもね、すごくタック入っていて、綺麗なシルエットになっているんですね。まあ、パンツもね、やっぱりブラック系のものを皆さんお持ちかなと思うんですが、コストを抑えた、まあ、ボトムスもいいんですけども、それよりもちょっとさらに上と言いますか、価格帯上げて、作りのいいボトムスを探している方には、このあたりはすごくいいと思いますね。非常にドレスのね、仕上がりで美しいシルエットなので、このあたりのパンツと合わせていただいてもいいんじゃないのかなと思います。はい、続いてですね、もうちょっと奥に行ってみましょうかね。これもね、ちょっと事前にネットで調べていて気になっていたんですが、見ていただくとですね、まあ、いわゆるこの先ほどもご紹介したバブアーの雰囲気もちょっと感じられるようなショート丈のアウターになってるんですが、これもね、すごく使いやすそうなんですよね。生地がシャンブレーになっていまして、ライトな風合いなんですが、内側にフィルムを貼ってですね、2層の構造になっているんですね。ですので、機能的な仕様になっていまして、雨風を防いだりだとか、あとは蒸れもちゃんと脱がしてくれるので、そのあたりも含めて使い勝手のいいアウターになっているんですね。で、やっぱり価格帯も含めて非常に取り入れやすくて、ババアもね、やっぱりすごくいいんですが、こちらが税込みで 17,050 円っていうところで、すごく気軽にトライしやすいというところで、なかなかこれもいいなと思うんですね。で、表記がこちらでブラックになってるんですが、まあ、襟の部分はこういったコーデュロイのブラックになってるんですけど、本体部分は、まあ、ちょっとグレー系の色合いになっていて、結構これも大人っぽく着やすいかなと思うので、ちょっと実際に着てみたいと思います。はい、実際に着てみましたが、これもまた使いやすそうですね。非常に軽くてさらっと羽織れるところと、色もですね、グレーの雰囲気がすごく良くて、なかなかバランスがいい仕上がりになってますね。サイズ感もね、これでちょうどいいですし、ね、価格も含めてこのバランスっていうのはなかなかいいですね。まあ、襟の部分だけ切り替えで、ちょっとこう、色味もシャープに引き締まるようになっているので、このあたりも含めて、なかなかバランスのいい一枚になってますね。で、バブアーでちょっとこだわりたい方は、頑張って価格がちょっと上がりますが買っていただいて、もうちょっと気軽に買いたい場合は、こちらのオリジナルバージョンっていう形で選んでもらうのもいいかなと思うので、ぜひチェックしていただきたいなと思います。はい、じゃあもうちょっと中に入っていきましょうか。あっという間に結構いつもの動画の時間ぐらいになっちゃってますが、引き続き行きたいなと思います。まあ、ボトムスもね、このあたりしっかりとあって、タックの入ったベーシックなボトムスですね。このあたりもね、やっぱり使いやすいんですよ。普段ね、僕もオンラインサロンだとかメンバーシップのチャンネルで417さんのボトムスをご紹介してるんですが、非常にね、使い勝手がいいシルエットですね。ワンタック入っていて、前から見るとしっかりと通常のボトムスの仕様になってますが、後ろがゴムになってるんですね。まあそうすることでタックインした時の見え方もすごく綺麗なので、このあたりのバランスも非常に取れた一本になってますね。まあブラックのオーソドックスなものもいいし、ちょっと明るさを出すという意味では、ホワイト系のパンツもですね、こういった用意があるので、
ので、非常にバランスがいいなと思いますね。まあ結構春はアウター系がブラック、ネイビー、ダークグレーみたいな重たい色の場合はですね、こういったホワイト系のパンツも意外と重宝するんですね。これで表記が白という形で、こういったものもあるので、ぜひ皆さんチェックしていただきたいなと思います。そして奥に行きましょうかね。こちらにもね、ボトムスいくつかありまして、先ほどはワンタックだったんですが、こちらの方はですね、ツータックになってるんですね。で、先ほどよりもちょっとだけ腰回りゆとりが出ていまして、この、なんでしょうかね、ワンポイントとなるような三角形のパーツですね。このあたりもタックにした時に見えて、すごくバランスがいいなと思いますね。で、これもね、ちょっとこう履いたことがないボトムスなので、実際に履きながら皆さんにご紹介ができればなと思っています。はい、実際に履いてみました。まあ結構ですね、履いてみるとすごく太いのかなと思いつつ、割とですね、腰回りのタックが入っているので、このあたりにゆとりがあるんですが、全体的にはそんなに太すぎないので、大人の男性がちょっと気軽に取り入れるには最適なシルエットになっているかなと思います。おしゃれが好きな方が履けるし、だけどもやりすぎてないっていう、この絶妙なさじ加減っていうのは意外と探しても見つけづらいかなと思うんですが、このあたりもバランスがいいですね。あとはやっぱり日頃のケアのしやすさってところも非常に重要かなと思うんですが、しっかりと洗えてシワにもなりづらいというところ、このあたりも含めてすごく楽にケアできるので、一着持っておくとすごく便利ですね。色はこちらでグレーですかね。まあ、ブラックは僕も持っているんですが、グレー系も結構使いやすくて、一本あると便利なんですが、いわゆるこうミディアムグレーとチャコールグレーの間ぐらいのちょうど色合いで、結構このぐらいの色合いって重たくなりすぎないし、春には一本あると便利かなと思うので、こういったカラーもぜひ皆さん見ていただきたいなと思いますし、個人的には結構このストライプがドツボなんですよね。ストライプのパンツって探しても意外と見つからないんですよ。で、ちょっとしたアクセントにもなるので、僕はストライプのパンツっていいもの見つけたら買うようにしていまして、これもね、なかなかバランスいいなと思いました。ピッチもね、ちょっとこう、いわゆるスーツのストライプよりは太めになっているんですが、ちょうどボトムスで持ってくるとそこまで強くなりすぎないので、これはなかなか仕上がりいいんじゃないですかね。ちょっとこうブラックだとかグレーとか持ってる方は、アクセント代わりに人との違いも出すという意味では、このね、ストライプもすごくいいと思うので、ぜひチェックしていただきたいなと思います。そして最後はですね、やっぱりここも417さんの一つの魅力かなと思うんですが、セットアップだとかビジネスシーンで使いやすようなね、アイテムですね。このあたりもしっかりと揃えていまして、まあ、前回の動画の中でもご紹介しましたが、今回新作としてこのあたりですね、まあ、素材使いも春らしいものになっていまして、しっかりと上下揃えての価格が、結構お手頃なんですよね。19,800 円っていうのは、なんか通販みたいになってきましたけども、すごく使いやすい価格帯で便利ですよね。で、まあ、シルエットもね、すごくこう、現代的なフィット感というよりは、本当にこのあたりはビジネスで使いやすいようなシリーズになっているので、オフのジャケットというよりは、オンで使えて、なおかつオフでも使えるというところで、バランスの良い仕上がりになっているかなと思います。まあ、定番的なのはネイビー。かなと思うんですが、やっぱり今回はちょっとこのベージュですよね。この色合いがすごくいいので、こちらの方をちょっとね、新しいこうセットアップの提案として皆さんにお見せしたいので、着替えてみたいと思います。はい、実際に着てみましたが、いかがでしょうか。結構僕はベージュのジャケットが好きでよく着るんですが、セットアップで上下でベージュっていうのは結構久々なので、新鮮な雰囲気ですね。まあベージュというね、ちょっと明るめのカラーなんですけども、シルエットは割とこうコンパクトなので、膨張しないですし、すごくバランスがいいです。で、ベージュの中でもチープさがなくて、すごくいい色合いなんですよ。深みがあって、でもこう、ちょっとグレッシュな感じもあるというところですね。このあたりの曖昧なグレーというところが、個人的にはすごくバランスがいいなと思います。中は、まあ、白 T とか、そういったものとか、もしくはブラック系の T シャツとかでもいいかなと思うんですが、ベージュのセットアップ自体に一つのね、アクセント的な要素もあるので、それ以外の要素は、なるべくシンプルに揃えていただくといいかなと思いますね。で、足元は、もちろんこう、レザーのローファーみたいなものもいいんですが、やっぱりこれぐらいのこうね、セットアップには、もう白のスニーカーとか、それぐらいでサクッとこう、履くぐらいが、結構バランスがいいかなと思うので、オフでも着れるようなね、こういった、
セットアップはなかなかバランスいいなと思いますね。価格も先ほどお伝えしたように 19,800 円ということで2万円上下で切るんですよ。なのでネイビーとかブラックもいいんですけども、ちょっと色で冒険するのもこの価格だからこそいいかなと思うので、まあ、ぜひ皆さんも春らしいベージュを選んでみていただいて、もちろんこういったセットアップで使うのもいいと思いますし、もうボトムスだけブラックに変えてもらって上のベージュジャケットだけ使うのもすごくいいかなと思うので、様々な使い方ができます。ぜひ皆さんもチェックしてみてください。まあ、ちなみに今僕はタックインする形で着ていますが、まあ、このようにこうタックアウトした感じで着てもらうのもすごくバランスがいいと思うので、割とねこのあたりは入れるか入れないかでもだいぶ見え方違ってくるかなと思うので、まあ、ぜひ皆さんねこちらもチェックしていただきたいですね。ちなみにこちらも気軽にね選択しやすいような素材感になっているので、そのあたりの気軽さも含めてこれから春夏ジャケット着る際には汗ばむと思うので、そんな時にも使いやすいかなと思うので、ぜひよかったらチェックしていただければなと思っています。いやー、いかがでしたでしょうか。皆さん、今回の動画では417エディフィス新宿店さんにお邪魔をしまして、春におすすめのアイテムをですね、皆さんにもう個数は関係なくどんどんですねご紹介させていただきました。まあ本当にねカジュアルからちょっと綺麗めなセットアップまで様々な選択肢があったので、僕もいろいろと紹介しながら非常に楽しかったですね。春の着こなしってやっぱりこう明るめのカラーも非常に多くなってくるので、まあ、選択肢も含めてすごく楽しめる場所になってるかなと思うので、ぜひ皆さんもですねオンラインで商品見たいですとか、まあ、それだけではなくて、まあ、お近くに店舗がある方はですね、まあ、新宿店すごく使いやすいと思いますし、渋谷にもね店舗は都内にもありますので、ぜひ皆さんそちらで商品見ていただければなと思っています。また定期的にねこちらの店舗にもお邪魔しながら、大人の男性におすすめできるようなアイテムをですねどんどん解説をしていきたいなと思っていますので、ぜひ今後の動画も楽しみにしていただきたいなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。